もブレイキングダウンは完全に朝倉美くんのアイデアから始まったんですよ。今日何戦目でしたっけ。今日ブレイキングダウンは次で9戦目か8戦目ぐらい。そんなにやってるの。そうなんですよ、ブレイキングドリーマーなんですよ。ズバリ1試合目ですね。巨人気って言われてる人いるじゃないですか。今日はした、さっきそこでね、ちょっとアップされめちゃくちゃでかいですね。いや、どこ盛り上げんねん。皆さんおはようございます。おはようございます。今日は今そうです、今本当にどこに何しに来たんですか。今日は埼玉スーパーアリーナのコミュニティホールか、はい、ブレイキングダウンというイベントの審査員でここに来ました。審査員で、はい、なるほど。審査員って解説っていう言い方の方がいいですね。あ、解説で、あ、なるほど。審査員じゃん。解説の方がっぽいじゃないですか。審査員。テレビの解説ですよね。解説しねえよ、全然しないよ、解説は。前回もそうよ。解説じゃなくて。解説全くしないよ。あら、うん。判定なんか解説っていう名目なんで、なんとか解説を。じゃあ今回違うのかな。どう見ても審査員だよ、お前。何で見てください、内藤さん。リングというか、ケージ、見てくださいよ。どうですか、こんな大きいところでやるんですよ、うん、ブレイキングダウン。いや、すごいですよね。すごくないですか。いや、ほんとよくここまで流行らせて、すごいわ。はい、うちの、まあ一応推しなんですけど、ココナッツのカレーに。カレーと牛丼ミックスしてほしいな。牛丼の具材をカレーの上にちょっと乗せましょうか。乗せて、あ、そうそうそう、はい、あ、そうそうそう、こっちもいいですか。あのね、美味しそう。カレーのトッピングです。カレーのトッピングいろいろ乗りますんで、あとカレーをここに入れるので、はい、そうです。ご飯の量はこのくらい、普通で、はい、すいません、ありがとうございます。ありがとうございます。あ、結構や、内藤さん、豪華版じゃないですか。ねえ、カレーに牛丼。そう、カレーに牛丼ダブルですね。どっちも食べたかったから。どっちかにしてくださいって言われましたよね。ねえ。いや、どっちかをしてください言ってねえじゃん。どっちもいいって。どっちも入れちゃいましたね。そう、どっちもいいって聞いた。いただきます。ブレイキングダウンはあれですね、ケータリングも豪華ですね。ね、すごいね。美味しいよ、うん、しっかり味も染み込んで、ナスも、うん、カレーはハイカレー的な、なんかちょっとスープカレーだね。スープカレーですか。内藤さん、やっぱ北海道だからスープカレーとかお好きなんですか。スープカレー、僕はあれだもん、だって上京してから流行ったんじゃないかな。あ、そうですね。室蘭が有名だった気がしたな。なるほど。内藤さん、ちょっと待ってくださいよ。目を離した隙にこれハンバーグ来ちゃってんじゃないですか。あったんだ。あったんだもんじゃないですか。うん、試合ですか。あるって。試合です。あるってさ。今日だって解説っすよね。そう食べないと食べないと仕事はできないよ、ちゃんと。いい仕事は、そうですね。ことだよ。内藤さん、奥野さんとバンさん、どっち勝ちますか。キャリアはさ、バンさんですよ。バンさんですね。だけどやりにくいと思うね。あ、でかいよ、奥野さんは。でかいっすよね。うん、相当でかい。確かに。サポルさん対サップ西成。あ、今日いた今日。サップ西成さんはね、強いぞ、強いよ。関西のね、地下格闘技ですね。めっちゃ強いですね。いや、強いよ。強いですね、やばいよ。サトル選手はでかい。でかい。うん、体を生かしてね。なるほど。だけど厳しいんじゃないかな。サトル選手もね、格闘技もちろんね、うん、やっぱりやってるんでね。違うには言えないな、でも。ただこれね、1分間だから分かんないですよ。本当。一気にね、攻めた方が勝っちゃうからね。そうなの。これね、次の試合が超ですよね。超十二日記。うんうんうん。対、なんか溝口 CEO ですか。溝口さん。これルールは、これはキックかな、キックルール。82キロ以下。総合ではないんだね。若干的に見て、やっぱり超十二日記は厳しいんじゃないかな。82キロ、結構でかいですね。うん。で、第9試合が萩原選手と瓜田選手。楽しみ。これは楽しみですね。キックルール73キロ以下。これどっち勝ちますか。わかんない。わかんない。格闘技のキャリアが長くても、ええ、わかんないのがブレイキングダウンなんですよ。もう1分ですからね。そう、仕事。行ったもん勝ちみたいなところありますからね。やり始めだから、まあ、はい、天まで来ますけど、これ、ええ、どんどんね、
1分用の戦い方をしてくる選手が増えると思う、どんどんだから進化していくと思う、うん、これから1分用の、あ、さらにね、うん、はいはい、戦う時間が長ければ長いほどキャリア長い人の方が有利だとは思う、へえ、1分だと1年以内に始めた方であっても、うんうん、大逆転はあるみたいな感じですか、まあね、うん、逆転というか全然、うん、勝つ可能だから、あの、あと作戦、あと作戦、うん、うん、で、内藤さん的に13試合目最後の解説になるのが大輔選手と圭之介選手、あれ、圭之介選手でしょ、どうですか、圭之介うまいですもん ね、うん、これさっきあのほらイケイケで行けばいいっていうおっしゃったでしょ、でも圭之介さんはそこになんかこう膝とか交えてうまく戦うんですよ、これキックにできるに越したことないからね、うん、はい、どうも、あ、よろしくお願いします、お久しぶりです、もちろんです、もちろんです、内藤さんのチャンネルですか、あ、そう、出それないっすね、ごめんなさい、いや、チャンスよ、お互いっすわ、チャンスよ、ちょ、ちょ、ちょ、食い食えるかいきなりこんな内藤さん、いやいや、よろしくお願いします、はい、審査員、いや、僕審査員じゃなくて、あの解説のコメンテーターとして呼んでいただいて、審査員じゃない、いや、解説っていう、そこのくだり2回目ですけど、じゃあ前回から審査員だったじゃん、審査員っていうか解説ですよ、いや、勝ち負けをつけたんだ、あ、そうです、前回は今回もコメンテーターでお願い、なんで俺が説明するの、何しないん だコメンテーターで何回も言うてますよ、要は前回は審査員でしたけども、やっぱり内藤さんのトークが良かったから、おそらく運営さんが今回コメンテーターでお願いしますってことですやんか、本当か、そういうことですよ、実際そう、自分はコメンテーター、はい、ゲストコメンテーターで、その時審査員大輔さんはこれです、試合審査員、解説と審査員と違うんですか、違いますそっかすいません、内藤さんが会ってました、俺も怪我したじゃないですか、カジシャクさんは格闘技見たりするんですか、基本的にむちゃくちゃ好きで、はい、結構昔からあの K-1 プライド時代から、あとボクシングも内藤さんの試合見たことあります、もちろんそれはもちろん、あ、危ねえっす、あ、本当ですか、もうほぼ全部好きじゃないですか、今日、はい、なんか知り合いの方とか出てたりします、知り合いとかではないんですけども、顔を知ってる人たちはちょこちょこいるっていう感じで、でも選手でがっつりの人はあんまりない、あ、そうですか、で注目の試合とかあります、特にいやーそうっすね、いやもう全部基本的に楽しみですけど、まあ確かにね、ズバリ1試合目ですね、お1試合目 あのレオ選手と聖夜選手っていう、それこそ聖夜選手がミクルさんの先輩で、うん、あの結構巨肉って言われてる人いるじゃないですか、さっきお会いした、さっきそこでね、ちょっとアップされめちゃくちゃでかいですね、いや、どこ盛り上げんねんアナコンダ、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 じゃあ俺そこその喋りしたないんですよそうそういやでもほんまにそのミクロさんのチャンネルを追っかけてるんで、はい、そのせいやさんっていうね方がどうやらめちゃくちゃ強いっていうのをミクロさんサイドがおっしゃってて、結構ベールに包まれてるんですよね、でレオ選手もめっちゃ強いんで、どんな試合になるのかなっていう、いやだから僕ね、あんなに僕さっきお会いしたんですけど小柄で、そうですね、なのに喧嘩強いってすごいなと思って、あー、いやーでも楽しみですね、めちゃくちゃ楽しみですね、巨大アナコンダがどう戦うか、もう巨大アナコンダになってるんですよ巨大アナコンダとレオ選手は戦わないですよすいません、本当にこれありがとうございます。いや、こちらこそ。ちょっとですけど、楽しかった。あ、こちらこそ。はい、また今日もよろしくお願いします。よろしくお願いします。すいません、お邪魔しました。ここで今日は終わりです、そうですね、はい、すいません、仕上がって、大きいね、みどりさん、大きいねおめでとうございます、ありがとうございます、ちょっと、僕、解説ジャッジしてもらったんですけど、今日いつもありがとうございます、本当にありがとうございます、ちょっとどこじゃないな、差があったのかな、すごいやっぱり、順位さんも頑張ったんだけど、はい、やっぱ、キャリアの差が全然違う、僕は
自分の試合覚えてないんですよ。あと僕本当に本当に嘘じゃなくて格闘技未経験です。そうなの。そうですそうです。体重一緒だったのかしらっていうぐらい大きく見えるんです。あ、本当ですか。体重はでも完全に一緒でした、ね。あ、本当。僕昔からパーソナルトレーナーだったんですね。結構鍛えていたのと、そういう格闘家もそうですし、あのプロ野球選手、サッカー選手が指導してたのもあって、ただあの昔からあの、遺伝なのか、あのなんだろう、体力とか、うん、あの運動神経が良かったんですよ、うんうんうん、それが今回あの生きたかなっていう。そうね、なんか体幹とかさ、すごいしっかりしててさ、バランス良かったんだよね。あ、本当ですか。いやで僕ちっちゃい頃の夢がプロボクサーだったんですよ、小学生の頃の。ただあの練習する機会と、あと僕視力が良くなくて、それでこう始めれてもないんですけど諦めたんですよね。なんで強い男には憧れがあって、いや内藤さんの試合もだいぶ見てますよ。すげー。何もしてなくても強そうですよね。いやそうですね、恵まれた、うん、あの親に感謝ですね。なんで試合出ようと思ったの。いやもうあれですよ、朝倉未来 CEO の、 あの、うん、パワハラですね。朝倉さんとはもうずっと長いんですか。そうですね、うん、向こう3年ちょいぐらいですかね。3年半ぐらいの。そうですね。昔からじゃないんだ。昔からじゃないです、もう本当に彼があのライジン出てしばらく経ってぐらいからですかね。コロナ禍で2人でこうブレイキングダウンを立ち上げたから。いやもうこのブレイキングダウンは完全に朝倉未来のアイデアから始まったんですよ。そうなんだ。で、未来君もあの格闘技もあったりとか他の何だ授業もあったりとかで、うん、必ずしもこれだけに集中できないじゃないですか、うんうん、その中であの僕がこう手伝ってほしいっていうことであのがっつり入ったっていうのが、なんでブレイキングダウン第4回大会から僕が入りました。へえ、はい、もうこれ もう僕のイメージですけど、浅田さんも水口さんも高校とかも行ってないんですよね、確かね。そうですね。ね、やんちゃしてたし、はい、でも2人とは頭よくてさねえ、なんだろう、そういう経営だなんだ、すごいなんか頭の回る方たちだなと思って。恐縮です、そう言ってもらえると。いやいや、そういうところは尊敬できるなと思って。考えてみたら、でも朝倉さんもね、格闘技やってますしね。いや、もう相当強いですからね。引退するとか、でもあと1年ぐらいやるのかな。いや、そうです、あの大臣だかなんだかな。引退は、一旦はあの、うん、撤回という解釈をしていて、まあ、彼はあのやっぱファンの言葉にあの耳を傾けるし、ファンの言葉が彼の支えだったりするんで、まあ、そのファンがもう全ての人と言ってもいいぐらいですけど、まあ、彼の引退やっぱり望んでなかったし、うん、次の試合見たいっていう声が多かったんで、ね、まあ、それでまた立ち上がってくれましたね。本当ですね。でもあの本当すごい楽しい、みんな楽しいことをやってくれてるんでね、これからも本当どんどん頑張ってくださいね。なんか時間取らせてごめんなさい。いや、全然全然。楽しかったです。ありがとうございました。今後ともよろしくします。ありがとうございます。ありがとうございました。お疲れ様でした。どうもすいません、試合前。はじめまして。はじめましてね。あの、僕も全然すごい見てて。マジっすか。だって、あの、北海道。北海道っすよ。僕、ナンポルっていうところなんですけど。あ、ナンポル、ナンポル。わかるっすよ。あの、自分の後輩ナンポルだったら。え、マジっすか。トヨラっすよね。あ、そうそうそう、知ってるっすよ。内藤さんの目の前で見てましたよ、テレビで。それこそ中学校の時多分全一番やってた時だって、それ亀田さんとやった時か、そうそうそう、僕が中学くらいだったんで、見てました。え、どこでやってたんですか。厚別のジムなんです。厚別のジムっていうジム、千歳にもあるジムで、でも行ったことなんかブログかなんか載ってたかな。あ、もしかしたら内藤さんかもしれないね。そうっすね、夢のようっすよ、内藤大輔さんのこの隣に入れるのは。本当にあれ今日何戦目でしたっけ。今日ブレイキンは今次で9戦目か8戦目ぐらい。そっか、そんなにやってるの。そうなんですよ、ブレイキンドリーマーなんですよ。ドリームやっぱ掴みたいっすよね。ああ一番大事なんで。もうだいぶね、あの知名度も出てきたと思うんで、はいはいはい、あの掴むにはまだまだもうちょっとまだまだ足りないですもっともっと強いやつ倒して、まあ、今回それはバンタム級トーナメントなんで、うん、ベルトできるんで、うん、ベルト掴んだら僕のブレイキングドリルの一つでもある夢を、ね、はい、掴めるかなと思うんで、うん、内藤大輔さんの後を追いますよ。あ、頑張ってください。あ、今回はいろいろチャレンジしたいんですよ、やりきりたいんですよ、いろいろ本当に。なんか僕9戦目なんで、いろいろやり残したこととか試合内容で違うなと思うとかっていっぱい今まであったんで、うん、今回メモリアル大会だし、やりきりたいなと思って、やりきります。いや、ごめんね、試合前に。とんのないとんのないです、うん、気合入りました。うん、また頑張って、頑張ります。ありがとうございます。ありがとうございます。うん、すいません、決めるんですよ。今日は試合は出られないんですけど、今日はセコンドです。おぉ、セコンドです。そう、強い。いい、
あのサイコパスマッシュルームっていうあるんですけど、うん、なんでこういうのに出ようと思ったの？僕もともとだから自分がその負けた時なかったんで、うん、どこまでやれるのかなっていうのがやっぱり自分の中で気になってて、まあなんか男のロマンじゃないけど、どこまで俺がやれるのかなっていう、まあ一番盛り上がってるのがこれ、まあ強いやつが集まるのこれ、うん、だったらこれが一番出たいなと思って、うん、足立区の、あの予選に応募させてもらって、うん、それで通った感じですね。もうしっかりあの見ててください。別に実は応援しなくてもいいんですけど、うん、しっかりあの、まあ、内藤さんがさっき言われたように当て感と目がいいんで、うん、しっかり面白いし、でもその分1分間の走るトレーニングずっとしてきたから、ね、おー、それいい、それいいと思うんですよね。絶対必要じゃないですか、うん、ダッシュ、1分間ダッシュ、あ、わけじゃないですよ、1分間ダッシュ、それもしっかりやって、もう毎日ヒーヒー言ってましたけど、今も慣れてきたんで、オッケーオッケー、見ててください、全部見る、はい、やるんで、見るんで、うん、頑張ってください。皆さんに試合前にいい、どうぞ、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございました。姉さん、ありがとうございました、ありがとうございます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 。番組だからすごいなと思って、うん、20戦目です。あとだから5試合後ぐらいですかね。いやいやいや、あ、今日、あ、ブレーキの4戦目です。4戦目、はい、あ、そもそも何出てるんだ、はい、今日で4戦4勝です。3戦3勝、はい、まだ分かんないじゃない、4戦4勝俺3勝いっぱい。内藤さん覚えてますか、僕一緒に白浜合宿で走った岩川ジムの合宿で、あ、俺がインタビュー行った時は、うん、あ、そうそうそう、いや、そうですよ、ね、いや、俺の話も知ってるいつ読めた、もう5年前ですね。そんな経つ、はい、そんな経つ、もう4年だって半、うん、6年今年の12月でもう5年になる。最後何回負けたか、大森翔平っていう、あ、あれだって、あれが世界戦、あ、世界ランキングへの帰り咲きをかけて戦い、負けちゃった。そこそこ、やっぱ普通って、あの世界戦だっけ、なんか挑戦者決定戦だったっけ、なんか大森くんはやって、あ、そうです、タパレスね、でもこれ解説してたんだ、あ、タパレス強いよ、タパレス移動だわね、あ、そうやね、ね、めっちゃ強いね、絡み合ってんな、ちょっと厳しいだろうな、タパレスはね、そうタパレスさ、おもろいっすね、ボクシング、やっぱり最高っすね。いや、なんか頑張ってごめんね、試合前に。いやいや、すいません。ナジさん、お疲れ様でした。はい、お疲れ様でした。はい、どうでした、解説されて。いやいや、あの、ああいう、こういうね、あの、人が集まるね、イベントで、解説で呼ばれるってことは、本当ありがたいなと思いますね。いや、本当熱い試合ばっかりでしたね。そうね、あの、気合入ってて。もうみんなほら昔やんちゃしてた人が多いわけじゃないですか、はい、でもそれをさ、なんだろう、そういう人たちがこういうね、大勢の人の前で、あの観客があって、その中でルールがある場で戦うことになってるってことはもうすごいことだと思ってますね、うん、こういう場を提供してるあのブレイキングダウンってすごいなって思いましたよ。まあ、大さん、いろんな選手お話、インタビュー聞いたりもしましたが、今日見た試合の中で印象に残っている試合、まあ、質を上げるとしたら、うん、どの試合ですか。最もね、やっぱ僕の中で印象に残ってるのは、あの、サトル選手対サップ、西谷さん。面白かったね。ああ、面白かった。一応、サップ西谷選手と、あの、サトル選手は、はい、10対9.5だったの。あ、どっちが。サトル選手が 9.5 だった。なるほど、うん、ちょっと一気だから、ただ攻めてるのもあって、だけど聞いたのがあるから、はいはい、でも前半攻めてた、はい、10対9ではない、 9.5 かなって10対ドローにしたんだね、はいはい、でもそうやって共感した人がやっぱ他に3人いたのよ、オーディエンスと、はい、うん、白川さん、はい、うん、白川さんとオーディエンス、あと僕だったんでね、あの、あと宮田さんと庄司さんは10対9で振り分けたけど、うん、うん、僕はまあ、ドローだったぞ。ほんで、2対2が1人勝ちが、ね、で、3がドローで、で、まあ、ドローになったわけじゃないですか。はい、うん。でも、その次の2ラウンド、意外にも、あの、佐藤選手の方がスタミナ残ってて、手数多かって。そうですね。あれ、面白かったよ。あれ、面白かったよ、うん。はい。うん、判定だったけど、面白かった。いい試合でした、ね。いい試合だった。うん。延長見てて、なんかお客さんも、会場のお客さんも結構わーっと湧いてるような気がしましたけどね。ね、ね、うん、そうね、はい、うん、いや、これ面白かったね、面白いですね、うん、
また絶対次あるな。最後にブレイキングダウン、はい、内藤さんからご覧になって、ブレイキングダウンとはどんなリングでしょうか。そうね、ブレイキングダウンはね、やんちゃだ、やんちゃだった人たちが変わっていく場じゃないかなみたいなね、うん、僕はすごいそういうの好きでね、いいことだと思うし、優しくなるからね、ちょっとこうやんちゃな子たちにこうチャンスを与えてくれる場じゃないかななんて思ってます。なんか夢詰まってますね。そうね、夢詰まってるね。ありがとうございます。ありがとうございます。